ヒカキンファイヤー。ヒカキン。なんやこれ、ヒカキンファイヤーって。え、なにこの。これ絶対ヒカキンが、ヒカキンのこと好きな小学生が作ったやん、これ。絶対ヒカキンが好き、ヒカキンのことが好きな小学生コースやん、これ。ちょっとやばい、痛い、むずい。普通にどうやってクリアすんね。ちょっと待って、これどうやってクリアすんね。普通にむずいやんけ、普通にむずい。これ待って、これヒカキンが作ったコースだ。ヒカキンこんなコース作った。ヒカキンが子供たちに人気な理由が分かったかもしれん。それは子供に人気やわ、ヒカキン。ヒカキンファイヤー作れんねんもん。むずいってこのコース。ヒカキンむずいってこのコース。猫マリオあんま慣れてへんねん、ヒカキン。ちょっと待って、むずい。え、これどうやって越えんの、この先。むっ、あー、伸びる、釣れたのに。乗り移れたのに。あ、終わった。ちょっと待って、ヒカキン。お前シビアすぎやろ、おい。いけ、登れ。オッケー、よし。なんやお前。あー、止まりたい。まずはここに来た。オッケー。お前猫今やばいって。わからんて。よし、とりあえずヒカキン。お前やばいって、こう作ってるコース。一生テレスを追いかけていく。ちょっと待って、なんやこれ、なんやこれ、なんやこれ。なあお前が、うちゃー、ヒカキー、ヒカ、ヒカキー、ヒカキー、ヒカキー、ちょっとヒカキー。もうむずすぎだろ、こいつ作ってるコース。やばい、いやもうこの猫マリオ邪魔すぎる。いや、これ飛べんな。これ1個目のデカキラーが、デカキラー乗ってその奥のキラー飛んだ方がいいような気がする。違うねんな、やりたかったことが違うか。登れるならよし。もう待って待って待って、なんだこれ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 。来た、よくわからんけど来た。よっしゃー、ヒカキーファイヤー。なんやこれ、なんやこれ。待って待って、ヒカキン止まるな。ちょ、なんやこれ。よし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 、ヒカキン、ヒカキン待って、ヒカキン、ヒカキンファイヤー。ヒカキンマジでさ、ヒカキン鬼畜やって。鬼畜やって、それは厳しいって。小学生泣くって。オッケー、この無意味な一ギャップゾーン。ちゃんとこのリスクをしょうがないか。よし、行くぜ。いや、まだいけるよ、もう無理よ。よっしゃー、よっしゃー、危ない、よっしゃー、あー来た。
ずすぎ笑った。はい、私鈴木ネードの第一作品目のコースを作りました。はい、名付けて鈴木インファイヤーかっこ泣くレベルっていうタイトルなんですけども、あのマジで難しいんで、我こそはマリオ得意だと、いう方はぜひプレイしてほしいです。はい、よろしくお願いします。